皆さんこんにちは。こんにちは。私たちは劇団かかし座の上演チームの一つ、風班です。私たちはこの秋3枚のお札、かぐや姫、3匹の小豚、文福茶釜、ハンドシャドウショーと5つの作品を持って日本中を回っております。私はこのチームの責任者、飯田修一と申します。西出沙織です。佐久子と桜本夏美です。麻婆こと西垣勝です。影絵劇団かかし座のクラウドファンディングにご協力をお願いいたします。せーの。劇団かかし座は今年で創業69年目を迎える。ということは来年で70歳。お嬢様と同じおじいちゃんですね。そうじゃ。だがのう、去年からのコロナ禍でお仕事がどんどん減っているのじゃ。そうなんです。私たちが出演する公演がどんどんなくなってしまったんです。わしの歌やダンスの機会もとにかくのうなってしまったんじゃ。幼稚園や保育園でたくさん俺様を怖がってもらいたいんだけどな。狼と子豚の追っかけっこの時は子供たちの声に負けてしまうくらいの声援をもらいました。緊急事態宣言も明けて少しずつ公演も増えておる。久しぶりに見る子供たちの笑顔や笑い声や拍手は嬉しくてたまらんの。そうですね、ですがこの1年ほどは私も見せ物小屋に立つ機会がすっかり減ってしまいました。そうじゃのう。よっ。これからももっともっと日本中世界中の子供たちに夢と笑いを届けたいと切に願っております。70年、80年、100年と続く影絵劇団にしたいのです。日本の伝統的な遊びである手影絵を世界中の子供たちにもっともっと知ってもらいたいと思っております。どうか皆様の温かいご支援をどうぞよろしくお願いいたします。